モコン延長戦。まあ、延長戦とは言いましたが、モコンに、555作品、皆さん送っていただきましたけれども、その中で、実はちょっといろんな原因でご紹介できなかった作品がございます。まあ、そうですね、実際には、送ったのに何らかの都合でちょっとご紹介から漏れてしまっていた作品、あの私の作品が紹介されなかったんですがっていうね方もいらっしゃいましたし、画像貼り忘れっていうのもありましたけども、そういったもうそちら側 の、 あのミスだと分かっているやつも OK ってしました。あのツイッターとかで、あの画像貼り忘れ、あの僕でしたみたいな方がいらっしゃったんですよ。でそういう方ももういいよ送って画像って紹介するよそこでって、そういうのもありましたし、なんでしょうね、あのまあまあいろんな原因が考えられるんですが、まあなんだったらね、あの間に合わなかったんですけどっていうのも、いやそれはすごいな。でもあの完成はあの先にあのちゃんとあの締め切りには間に合ってたんですが、送るのがちょっと間に合わなかったんで、でこれ実際555作品ご紹介した中でも、厳密に言うと時間間に合ってなかった投稿作品も結構あったんですよ。その日のうちに、その日の、12時までが締め切りだと思ってて、ずっと、ちょいちょい来てて、まあ、うちのスタッフギータカも、部長どうしましょうと、遅れてるやつはこれどうしましょうもういいよもう今日いっぱい、ね、12時過ぎるまではもう OK にしてあげてって言って入ってるんで、ただその時間過ぎちゃったんで送らなかったんですけどっていう人も、もういいよ送ってってやってます、でそんな作品の数々です。はい、なので、これっきりにしましょう。そうですね、だから次回は、遅れたら逆に遅れたり画像貼らなかったら、後でじっくりモコンちゃんで紹介されるんだったらそっちの方がいいじゃんみたいな、そういう風なことではないので、そうですよね、もうそれはやめましょうね。ね、まあいろいろ確認メール的なものとかね、そういうのもまだうちの方では確立してませんでしたので、そういったこと今後、いろいろ考えていきますので、対策をね、していきますので、今回に限りということで、モコンちゃんの方で、ご紹介させていただきたいと思います、はい、いきましょう。モデラーネームモデチンさん、作品名キャンディー塗装サザビー、毎回楽しく拝見させていただいています。40代後半のおっさんモデラーです。ガンプラは子供の頃作ったことはありましたが上手に作れず、その後は、カーモデルばかり作っていたのですが、去年の夏頃 RG のシャーザクを作ってからハマってしまい、今ではキャラクターモデルばかり作っています。作品は、144分の1 RG サザビーをキャンディー塗装で光沢仕上げにしてみました。子供の頃には使えなかったエアブラシで頑張って楽しんで作りました。どうか褒めてやってくださいということです。作品こちらです。おー、いいですね。すごいなRG サザビー。RG ですけども、なんか、ほんと MG ぐらい、でかく見えますね。はいはいはい。はい。2枚目、こちらです。そして3枚目、こちらです。綺麗ですね、いいですね、その、キャンディー塗装らしく、その、ライティングがこう、当たっているところとね、暗くなっているところの光の差なんかも気持ちいいです、ね。はい。はい。ねえ、チャーリーさんどうですか？いやー、なんでしょう、でも、また今度聞きますわ。桜井さんも、いかがでしょう？やっぱりカーモデル慣れしてる感じですよね。やっぱり表面がね、美しいですね。ピンク、ピンク良くないですか？ね、そうですよね。売り上げ、売り上げのピンク、ね、おしゃれ、おしゃれですよね。おしゃれですよね。おしゃれです。で、RG のあのね、赤の何トーンか使ってるところをやっぱりキャンディーのあれでも、その、違い出してるんでしょ。なるほど。素晴らしいです。ありがとうございます。さあ、続きまして、モデラーネーム、伊藤マスクさん。作品名、YMS07B、グフ。グフは辻彫りの彫り直し程度ですが、辻彫りは桜井総統のナムサンカーブ。物合いは大腰チャポン、台座はグレートチョニオンなど今までの動画を参考に作成しました。締め切りを間違え1週間で仕上げることになりましたが、おかげで集中してプラモができてめっちゃ楽しかったです。ということで作品こちらです。おー、いいですね、本当のグフですね。いいですね、いいですね、いいブルー
ですよ。はい、2枚目こちら。はい。はい、はい、はい、いいですね。はい、はい、はい。そして3枚目こちらです。おー、おー、気持ちいいグフですね。はいはいはい。いいですね。あ、握り拳もいいですね。あの、マシンガンじゃなくて。はい。さあ、ピリちゃんどうです？いや、このヒートサーベルの、うん、先端ちょっと黒くしてる感じとかも。はいはい。なんかこの、なんていうんですか、この戦った後感がちょっと出て。おお。なんかまた。これは黒くしてるんですかね？これ確かクリアパーツなんで、影になってるだけかな、うん、影だけですか？感もあるけれども、わかんないです。グラデーションかけてんのかな？グラデーションかなと思ったら、はいはい、なんかそのストーリーが見えて僕は好きなので、そういうストーリー性がすごく良かったですね。はい、いいですね。さあ、相当いかがでしょう？いや、なんかすっごく手慣れてる感じですよね。はいはい、うん、いや、好きだな、これ。うん。青も綺麗だし、ベースもうまいね。はい、青のところはちょっと、なんか、あれですかね、普通に塗装だけですか？ちょっと表面を、ちょっとね、これだと、ね、鋳造感あるような感じの重さが見えるんですが、光の加減でしょうか？塗装なのかな？鋳造感ありますよね。あるけど、これはたまたま。つや消しとか拭いた時の感じなのか。か。うん、だと思う。あ、うん、あ、このシールドのところのね、あの影の入り方なんかも気持ちいいですね。はいはいはい。少し真面目なんじゃないかなと思うな。うん。なんかそういう性格がね、わ、はい、かりますよね。ね、一等マスクさんは真面目という結果に、はい、素晴らしい作品でした。さあ続きまして、ラクスコアットエリピョンさん、作品名光るハロフィッター、ハロ部分をスクラッチアート風に塗装しました。蛍光塗料をレインボーカラーに塗り、三角と丸のマスキングシートを使用して模様を作り、残りの部分は黒く覆って最後はクリアとコンパウンドで艶出ししました。ブラックライトを当てると綺麗に光りますということです。作品こちらです。おー綺麗。はいはいはい。うわー、いいですね。はい、2枚目こちらです。あー、はい、そして3枚目こちらです。あ、一瞬分かんなかったっすもんね。どういうことだって。ね、はい。いやー、こちら綺麗ですけども、九太郎さんいかがでしょう？はい、楽しんでるっていうのがすごく伝わる。いや、ほんとにね。ガンプラを、ほんと遊んでるっていう、はい、いい意味で遊んでますよね。はい、さあ、桜井外いかがでしょう？いや、ほんとね、1枚目の写真の時ね、はい、なんだろう、構造が分かんなかったんですよ。うん。ああ、そういうことかっていうのがね。はい。ね。なんか、この、ほんと、パッと最初の1枚目の見たときにはそんなにわかんなかったんですけど、うん、あの、表面の仕上げ綺麗ですね。綺麗ですね。ほんとにカーモデルの表面かのようにね、うん、うん、綺麗に仕上がってますね。やっぱあれですね、その木工って、ハロー結構遊び心あるの多いですよね。うんうん、ね。ハンバーガー作ったりとか。うん、ああ、あったね。はい、うん。いろいろやっぱ。ああ、面白いです。ありがとうございます。素敵。さあ続きまして、モデラーネーム西川さん、タイトルがシャア専用に憧れた量産型ズゴック、自分で筆塗りしちゃった量産型ズゴックを作りました。なので少し粗めの塗装になっています。自分で塗れない背中は友達のジム君に塗ってもらったという設定です。作品こちら。お、これが、はい、シャア専用に憧れた量産型ズゴック、はい、2枚目こちら。はい、うん、そして3枚目がこちら。ああ、なるほど。はいはいはい。ストーリー、あれを筆を使って自分でどうやって塗ったんだねっていうことなんですね。ほんで背中はどうやって塗ったのかっていうと、ジム君が。お背中流しましょうみたいな。はい、で、塗って、塗り終わったところで、もうお前は用なしだって。かわいそう。そんなストーリー。そういうストーリーです。めちゃえぐいじゃん。めちゃめちゃえぐいです。4コマ目があったんですね。友達なのに多分そういう設定なんではないかなと。これもいいですね。楽しんでますね。ですね。で、ね、ジム君ほんとちょっとなんか、おまけみたいな感じで登場したのかなと思ったら、あのしっかり墨入れとかもしてきっちり仕上がってましたね。しっかりしましたね。はい、いやお見事です。ありがとうございます。マックの上に置くのはやめた方がいいと思いますけどね。ああ、なるほど。その辺の意見をどうぞ。マッ
く、あ、でも、パソコンは結構精密機器なんで、あの、大事なんですか、ね、確かに。マックが、ね。確かに。机とカーテンだけでよかったね、今ね。あ、でも、この方は多分 Mac を50台ぐらい持ってます。あ、そうなんですか。で、使わなくなった Mac ということですね、多分。書いてないですけど。左に充電したって、ガンガン今充電中なんですよね。はい、そうですね。充電しちゃ捨ててるんです。年収が6兆円とかなんで、はい、あの血服紙ぐらいの感覚で Mac を使ってますと、あ、なるほど、はい、おっしゃってます。桜井総統のコメント聞いてるんです。桜井総統楽しんでる感じでいいじゃないですか、ね、いいですよね、可愛らしい感じで、はい、ありがとうございます。さあ続きまして、モデラーネームスタムさん、初め名ヘル&ヘブ、コンテスト初投稿です。本体はディテールを追加してアニメ版カラーに塗り分け、頭部に LED を埋め込み、内側から文様が浮き上がるようにするなど立体的に見せることで原作のかっこよさを目指しましたということです。作品こちらです。おー、あら、まあ、なるほどなるほど、はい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 。そして2枚目がこちら、はい。ああ、LED 光ってますね。本当だ。綺麗に光ってますよ。そして3枚目がこちらです。ああ、いいですね。これも楽しく作ってますね。チャーリーさんいかがでしょう？いや、ガオガイガー好きなんで、はい、いや、こういう、なんでしょう、迫力ある作品、うん、SD サイズですよね。うん。いや、感動です。これはもう承認ですね。はい。あ、いいですね、はい、なんかこの拍手の仕方がいいですね。さあ、もこんちゃんいかがでしょう？うわっ、行き過ぎじゃね、可能性はあるでしょ。びっくりしました。この風巻き起こってるみたいな、うん、その表現が、あ、なるほど、綿使ったらええやと思って、あ、使ってみようって今見てまったところに言われたから、びっくりした。え、何？なんか誰かにくすぐられたりしながら喋ってる。大丈夫？動揺が急に急だったか、動揺が、ね、はい、このなんか渦巻きみたいな、はいはいはい、こうなんか迫力っていうか、こう技出すときに粉塵が巻き上がってるみたいな、うん、そういう表現がすごい素晴らしいなって思いました。うん、はい。さあ、桜井総統いかがでしょう？うん、上手ですよ。結構こういうキットっていうかね、ガオガイガーとか、やっぱスーパーロボットみたいなのって塗り分け大変じゃないですか。ですね。うん、丁寧に塗ってるし、SD だっていうのにね。うん。いや、うん、いいと思います。はい、お見事です。ありがとうございます。さあ、続きまして、モデラー名、トキさん、作品名、ギャンコ。友達に誘われて、締め切り5分前に作りましたということです。作品こちらです。あー。はーい。そして何枚あります？ 3 枚あります。あ、そして続いて作品こちら。こちら。お、うん、ちょっと横見。はい、ちょっと横見。で、3枚目がこちらです。もう、あれ、ガスんだから。ちょっと、1枚目、もう一度いいですか？ 1 枚目。はい、これ。あ、これが1枚目。で、2枚目がこちら。はい、はい、そして3枚目がこちら。ちょっと2枚目もう一回見せてもらっていいですか？はい、2枚目がこちらです。はい、で、3枚目がこちらで、1枚目がこちらです。もう。あー。関わりしたくなる。ね、ほんと、ありがとうございます。いや、しょうがないよね。だって、うん、本来は、トキさんはそんなに出すつもりなかったんですよね。あ、ね、で、友達に誘われたから、うん、締め切り5分前に、もう、締め切り5分前に友達に、やってみない、やってみないって言われて、はい、あ、もう、あ、じゃあもう、ないよ、プラモン、はい、ないよ、つって、はい、じゃあこれ作んない、あ、そっか、これなら5分でできるかも、パパパパパって送った。すごくない？すごい。送ったわけですよ。じゃあすごい。はい、ね、すごいよ。そうなんです。だったら。そうだったらすごいんですけれども、はいね、だから、トキさんには言っときましょうね、はい、もうちょっと早く作り始めよう、締め切り5分前にやることじゃないっていうところあります、はいはい、さあ、桜井総統いかがでしょう、
ね、あの、業界で言うとこの B ポジ、C ポジってやつですよね。同じやつで、はいはい、あの、露出変えて3枚取っといて、はい、一番いいのを、選ぶ。本採用です。なるほど。ただもう、時間がないから、もう時間がないからもうね、時間内に取れた3枚で、送られてきたということで、まあ、いろんな角度の見たかったなっていう気持ちがありますけれども、はい、まあ、参加してくださったことがありがたいです。ありがとうございます。さあ続きましてモデラーネームグッチーさん、作品名偽ガンダム、ガンダムの出現に驚いたジオンがザクをベースに模倣した機体をイメージしています。モノアイ稼働しますということで、作品こちら。おおおお、あーおー、面白い。あ、なんだこのバランス、すげえ面白い。2枚目こちら。おお、はいはいはい、うん、そして3枚目がこちら。何これ、これは面白いですね。うん、なんかこのちゃんとしっかり統一感出せてるのがすごいな。すごいですね。一見なんかこう騙し絵みたいな感じでわかんないですよね。いや、だから一見パッと見たら、はいはい、いや、もうほぼガンダムの部品に肩とか、はい、あの、ちょっとつけてるだけじゃんと思ったら、はい、どっちかっていうとベースに使ってるのザクのパーツの方が多いのかっていうようなね。ボディもちょっと丸くして、ザクに近づけようとしてる感じもいいですね。あ、本当にね。すごい。チャリタもいかがです？いやー、これ、ちょっとね、ちょっとこういうの作ってみたいっすね。チャリタムさ、あの、ちょっとコメント用意してなさすぎちゃった。そんな調子悪かったっけ？俺も同じ瞬間に見て同じこと思ってるはずだよね。ちょっと、いつも本当に言いますよ、確か。そうっすね。今日、あれなのかな、気合が入りすぎて、すげえいいコメントしてやろうみたいなのがあって迷ってるのかな。そういう感じ。あ、そういう感じではなく。お腹減ったのかな。お腹減ったのかな。あ、もこみちゃんいかがです？はい、なんかカラーリングはガンダムそのままなのに、うん、なんかやっぱりこう醸し出すちょっと偽物とか悪役感みたいなものがすごいあって、うん、これ正義の味方じゃないみたいな、そういう感がすごい伝わってきて良いです。あ、いいですね、ありがとうございます。桜井さんといかがでしょう？これ実は凝ってるんですよね、はい、これバージョン 1.5 でしょ、ベースが。はい、あ、多分そうですね。足がこれ F2 ザクでしょ、はい、で、肩とゲーワン、あの、前腕って言わなきゃダメか、うん、前腕これ9キットのザクだよね。だとすると結構ジョイントするの難しいから、もうね、手袋みたいなの被せてんのかな、この。うん、いや、ね、この、なんですか、フロントアーマーのね、この切り上がった感じとか、うん、うん、わざわざこのガンダムを選んでやったのかなっていう感じしますよね。あと、ジョイントがちょうどいい感じもあるんでしょう、多分。うん、足とかつけるのに。なるほど、うん。なかなかのテクニシャンですね。ね、はい、ありがとうございます。面白いな。さあ、続きまして、モデラーネーム、レノンさん。作品名が、パンツァー4、70A。武骨な形なのになぜか惹かれるドイツの4号駆逐戦車、駆逐戦車 A ですが、なかなか完成までに至らず取り掛かって3年近く経ちましたが、模倣をきっかけに一気に仕上げました、ワンポイントに兵士を添えてみましたということで、作品こちらです。おー、またまたのテクニシャン。渋い車体を選んだね。また渋い写真を選んだね。はい、2枚目こちらです。いいですね。そして3枚目こちらです。隙がねえな。隙がない。あそこの、あの、後ろのところのちょっとすすけ具合、たまらんですね。はい、これはQちゃん、いかがでしょう？はい、迷彩とか、何ですか、輪郭っていうんですかね、はい、あれ僕苦手なんで、はい、こんな風になりたいなと思います。自分の目指すところをまさにやられている、はい、マスキングですよね、これはっきり出すのは、うん、じゃないとできないと思うんで、うん、すごいなと思いましたね、うん、はい、3年近くかけて作られました。ここ
言っちゃいました。言ってたけど。どうです、チャーリーさん。すごいですね。上もそうなんですけど、立体ベルトの、錆び具合ですか。あれ結構苦手なんで、それしかもたるんでるじゃないですか。はいはい。あれもね、大事ですけど。なんか、変にアクセル踏みましたね。なんか急にブーンって言ったいけると思ったんだよね。いけるやっぱり、あ、でもガンダムの時よりはだいぶ全然、まあ、だいぶ情熱になってますんで。かわいいやつよ。さあ、桜井総統いかがでしょう。いやー、またマニアックな車体だしね。うん、で、まあ大変なんですよ、ドラゴンのキットでも。最近のドラゴンしか知らない人はあれだけど、はい、もう、一時のドラゴンは大変なの。うん、ああ、ドラゴンのやつ、ね。もうなんかこの間からその元のキット知ってるから、はい、そこにたどり着くだけでも大変なの。ちゃんと評価してあげないとってね。なるほどですね。はい。いやー、お見事ですね。はい、お見事です。はい。さあ、最後の作品になりますね。モデラーネーム、ホビーカフェガイア、ホビー&厨房担当さんです。作品名、マクロスシティ、第26治安隊、足関節が不安定なリガードは固定ポーズか、ボディ部は、白部にラッカーをエアブラシ、青部をタミヤアクリルで筆塗りしてマスキングせずに塗り分けました。ということで、作品こちらです。うわあ、これはいいですよ。すごいですね。はい。さあ、そして2枚目がこちらです。うわあ。あ、そういうことか。そして3枚目がこちらです。はい。このホビーカフェガイアさんね。こちら、モコンちゃんニュースの方でもお知らせしました、子供プラモコンテストの、主催をされている、はい、ところでございます、うんうん。さあ、そういうことかという発言が出ましたか、桜井さん。はい。これもともとは、今バンダイからなんですけど、もともとは今井のキットですよね。はい、うん、はい、はい、はい。これマクロスティ、マクロスシティの治安隊ってことなんで、はい、マクロスが例の25話終わった後に、はい、地球に降りたゼントラーディと地球人が一緒に暮らせ出すんですよ。はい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 。で、ありましたね。たまにほら、やっぱり戦争してーなっていうゼントラーディ人が暴れ出す。戦闘民族ですからね。そう。で、それを治安するためのやつだから、はい、なるほど。統合軍マークがついてるんですよ。ああ、確かに。はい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 。ゼントラマークじゃなくて、ね。はい。うん。もともとはね、敵キャラですもんね。ゼントラディ軍の。そう。だからそれが、いろいろあって、地球に取り込まれてっていう形だから、はいはい、うん。地球政府になって、統合軍側になってるから、これがついてるんですね。すげえですね、うん。さあ、テクニック的にはいかがでしょう？うまいですよ。うまいですよね。うん、このリガードのブルー好きですね、すごく。あ、うん、あ、確かにすごくいいですね。うん、落ち着いた重たい感じの。すごくいいし、うん。この白もね、普通の白じゃなくてね、やっぱりこれ限りなく白に近いグレーなんですよ。ああ、なるほど、うん。いいですね。灰色キューブ号とかあの辺だと思うね。ああ、いいな。いいな、ありましたね。はい、ありがとうございます。見事。さあ、ね、旧作品お送りいたしました。ね、まぁ、ちょっとね、今回のモコンの方では、いろいろと、手違いもあったと思いますが、また次回ね、モコンとかある時までには、こちらも、改善していきたいと思いますので、皆さん、これに懲りずに、ぜひぜひまた送っていただきたいなと思います。以上、モコン延長戦でした。